はつきです。今年の6月で26歳になるんで、あと、まだ間に合う。で、普通に日本で生まれ育って、子供が好きで、結構子供関係のバイトとかもしてて、で、高校生の時に1年間アメリカに行って、ホストファミリーと過ごして、もうホストキッズが可愛すぎて、そっから興味を持って、で、行ってる方の、SNS 見つけて、結構いろんな会社探してたんですけど、最初はエデュケーションのプログラムがあると思って、で、聞いて、で、他の会社とかも聞いたんですけど、一番いい意味で緩くて、いい意味で緩くて、なんかいいなと思って、はい、応募させていただいて。